子のハートソングス。こんばんは、前田敦子です。さあ、来週の月曜日からですね、民衆の敵、世の中おかしくないですかがスタートしますね。月曜夜9時からなんですけど、その前に明日の17日ですね、深夜1時55分から片思いの敵っていう、あのね、まだ本編始まってないからよくわかんないかもしれないんですけど、私が飲酒の敵で演じてる小出美也っていう女の子のスピンオフをですね、やらせていただいていて、それが明日の深夜の1時55分からスタートします。まだ見てないからわかんないかもしれないけど、本編と全然関係ないんですね。小出美也の今までのなんかこう面白い恋みたいなのをずっと語っていくっていう話で、かなりコミカルな内容になっているので、なんか深夜だからこその内容だと思います。全5回なんですけど、毎週あって、で本編ともちょっと会話が絡みつつも、まあ自分のプライベートについての話を語ってるミヤちゃんっていう、すごい面白い、そうですね、題材になってるんじゃないかなって思います。毎回絶対に最後に歌を歌ってます。昔のアイドルの皆さんの名曲を歌わせていただいてますなんかすごい面白いものができたみたいなんで、私まだ本編見てないですし、深夜のその放送のもまだもらってないんですよね。うん、でも面白いってみんなが言ってくれているので、ぜひぜひ見てみてください。ドラマのスピンオフってね、結構聞きますけどね、いくらでもその人の話って膨らませられるじゃないですか。特に今回は1話は選挙から始まるんですけど、なんかそういう表の顔しか見えてないので、プライベートがみんなどんななのかあんま描かれていないんですね。だからこそこう膨らませられる話っていっぱいあるよなって、だからすごい面白いものになってると思います。見てください。さて、ですね、今週の選曲テーマは秋の夜長を楽しむジャズナンバー。ジャズってそんなにたくさん知らないんですけど、でもジャズの中で好きなの私フランク・シナトラなんで、もう勝手に今週はシナトラナンバーをお送りしていこうかなと思います。今日は1939年のナンバーですね、 All or Nothing at All。 最初のミリオンセラーとなった曲、すごいね、39年だって、80年前とか、名曲ですよ。それではまた明日、前田敦子でした。